こんにちは。新州読書会の宮沢です。今日も、ルソーの社会契約論の続きのお話をしていきたいと思います。先に告知なんですが、メルマガ登録を募集しております。動画の下の説明という欄がございまして、そちらにリンクが貼ってございますんで、そちらからよろしければご登録ください。あと、新州読書会プレミアムという有料チャンネルもやってます。そちらご登録いただくと2週間ですね。一応無料なんですけども、有料音声っていうか、限定音声が200本ぐらいアップしてあります。まあ、よろしければご登録ください。主にフランス革命についてのコンテンツが入ってます。まあ、ルソーの社会契約論お話ししてますけども、俺がフランス革命、の、まあ、フランス革命というものが起こるための、重要な思想的根拠になってますんで、まあ、フランス革命も見ながら、社会契約論を読めば、近代国家とは何かっていうのがよくわかると思います。なかなか日本でフランス革命の、ことをちゃんと勉強するのは難しいと私思います。まあ、高校の世界史で、まあ、フランスのことちょっと学びますけど、まあ、パリコミューンがあったとかですね、1870年、普仏戦争の後にパリコミューンが成立したみたいな記述ありますけど、パリコミューンが何なのかっていうのは、まあ、学校では教えないことになってますんで。別にウィキペディアで調べたからよくわかるもんでもないと。なぜパリコミューンっていうのがあるのかっていうのも、かなり深い政治的な問題になってくると。日本はそんなパリコミューンとか認めるような政治体ではありませんので、パリコミューンのことはまあ教えないってことになってんだと思うんですね。私、高校生の時よくわかんねえなと思ってたら、 結局大人になってわかったのは、教える必要なしということで教えてないんだと。いうことに思い至りました。まあ、そういうもんだということです。まあ、歴史的な経緯が分かってないと、まあ、パリコミューンっていうのも何なのか分かんないんで、まあ、もともとはフランス革命の時にコミューンっていうのがあったんですね。これはサンキュロットっていう人たちが、まあ、いた地区の寄り合いみたいなもんなんですけども、まあ、コミューンの他にも人民クラブとかセクションとかですね、いろいろそういう、庶民とかブルジョアとか集まる政治組織があったんですね。まあ、セクションっていうのはパリの48区のことですね、その当時で。まあ、東京23区みたいなもんですね。あと、人民クラブ、ジャコバンクラブとか、コルドリエクラブとか、そういうのがあったんですね。あと、コミューンっていうのがあったと。あ、そういうのが、フランス革命見りゃ分かります。この社会契約論も、桑原武夫さんの役なんですけども、最近悲しい出来事がありまして、桑原武夫さんが京都市に寄贈した、遺族の方がですね、京都市に寄贈した 1万冊の書物がですね、無断で廃棄処分されてたっていう事件があって、ネットでニュースになってたんですね。結構話題になってました。まあ、桑原武夫さんって、まあ、偉い方っていうか、まあ、京都の人文系の、まあ、大御所の方ですね。この方がいなければ、まあ、ミシュレのフランス革命史とかね、もちろんこのルソーの社会契約論とか、ルソー研究とか、あとスタンダールですね、スタンダールの本結構訳してます。まあ、当読書会で、まあ、赤と黒を今年、読書会で扱いますんで、やりたいと思ってるんですけど、まあ、そういうの訳された方ですね、まあ、大変偉い方なんですけども、まあ、なんですか、進歩的文化人ってことで、あんまりリベラルな方だったんですけど。まあ、寄贈した蔵書が、廃棄処分になっちゃったってね、悲しい話ですけどね。なんでこんなことが起こるのかってよく考えなきゃいけないですけどね。もうどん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 そういうことが起こっていくと、もう本なんかいらねえだろって話になってきてですね。電子書籍があればいいだろうと。まあ、本もその蔵書と被ってるから捨てたって 書いてありましたけど、まあ、
そんなのね、古本に出して売ってもらえばいいのにって思いますけど、まあ読む人がいいんだったらね、あの廃棄処分ってのは良くないと思いますね。そんだったら俺に何冊かくれって私だって思いますけどね。ただでくれって話ですけど、買えば高いんですからね、集めらんないような本、まあ専門書とかあったと思うんで、まあ本当のいい専門書はみんな大学に寄贈してあるらしいんですけども、まあなんか一般書みたいなもんで、なかなかね、手に入んないものもあるし、それがたとえ岩波文庫であれ欲しいとは思いますけどね。ルソーの告白だって買おうと思えば高いですね。あの上中下で買えばね、3000ぐらいしますからね、文庫で買ったって。まあそんなこと思いますけど、ということで、あの新州読書会プレミアムよければご登録ください。じゃあ続きを読んでいきたいと思います。第5章、常に最初の約束に遡らなければならないこと。私がこれまで反対してきたことを仮に全て認めるとしても、先制政治に味方する者の立場がそのために少しでも良くなりはすまい。多数者を抑えつけることと一つの社会を治めることの間にはいつでも大変な違いがあるはずだ。バラバラになっている人々が次々に一人の人間の奴隷にされていくとして、その人数がどうであろうと私はそこに一人の主人と奴隷たちしか認めない。人民とその頭は認められない。それは集合とは言えようが結合ではない。そこには公共の財産もなければ政治体もないのだ。この主人となる人間はたとえ世界の半分を奴隷化したとしてもやはり一私人に過ぎない。彼の利害は他の人々の利害から切り離されているのだから、やはり私の利害でしかないということです。あの政治体ってことですね。フランス語で言うとクーポリティックっていうのかな、英語で言うとコモンウェルスってやつですね。政治体っていうのはですね、政治体っていうのは、親分がいればできるってもんじゃないですね。公共の財産とかクーポリティック、政治体っていうのは、これは社会契約がないと、まあ結合って書いてありますけど、これ社会契約がないと成り立たないってことを言ってるんですね。でここに必ず契約があるんだって話がこれからされていくと、で契約をしてるのはその一般意思っていうのがあるんだって話にどんどんなっていくんですけども、例えばですよ、任侠団体ありますね。まあ任侠団体もあれば契約関係があるわけですね。ただでも政治体ではないと思いますけど、まあ親分子分の杯とか兄弟の杯とか交わしてると、で杯交わしてるっていうのはあれ契約してるんですね。で契約した者同士が一家を成してると、疑似家族体になってるわけですね。親父とかね、若頭とかね、兄貴とかなんとか言いながらね、やってると。でそういう、なんだ、まあ、こういう財産というか、まあ、縄張りがあるわけですね。縄張りから、しのぎっていうんですかね、なんか、収入を得てるわけですね。それはなんか、いろいろな形で、私は詳しくよくわかんないですけど、収入が、まあ、合法的に取れる場合もあるし、非合法で収入を得てる場合もあるんでしょうけど、まあ、合法的に言えば、そういうフロント企業っていうか、ちゃんとした店を構えてて、そこの、収入から何割が、上納してる場合と、まあ、非合法の場合はなんかその地下カジノみたいなものを作ってね、そこの上がりを何パーセントかみたいなね、まあいろいろあるんでしょうけども、まあそれは政治体と言えるかどうかっていうところは言えないですね。まあなんだろう、営利団体とは営利団体なんですけども、政治体になるには、これは、何ですかね、主人と奴隷の関係であっちゃまずいと。親分には絶対下がらない。親分の言うことは、絶対だみたいな感じだと、それは政治体じゃないですね。結局親分のものだって話になっちゃうんですね。その一家が。その人気団体の持ってる財産ですね、みんなのもんだって話じゃないですね。こういうじゃないですね、一番上の親分から一番下っ端のチンピラまで同じ財産持ってるって話じゃないんですね。だけど国家っていうのはみんなの財産っていうものは
前提になってると。で、そういうものがある。まあ、コモンウェルスって読んで字の通り、みんなの財産って意味ですね。で、そういうのがないと、政治体にはならないってことですね。ということは、ここで何を言ってるのかというと、まあ、仮に専制政治、もうすべての、そこにいる人間を奴隷化し得るような、専制政治があるとすると、王様がいるとすると。でも、それっていうのは、公共の財産を持たないわけですね。あくまでも一人の人が総取りしてるだけで、それが人数が100人だろうと1万人いろうが100万人いようがですよ。これは主人と奴隷の関係だと。それは集合であるけれども結合じゃないってことですね。で、集合でなくて結合であると何が起こるかっていうと、頭が死んだらそのバラバラになるってことですね。ということですね。永続性がないってことですね。一人の親分が、まあ、ある日殺されちゃうと、もう次が続かないってことになっちゃうと、それは政治体じゃなくなる、政治体じゃないんですね、これね。引き継ぐ人がいないと。ちょっと続きを読みますと、もしこの当人が死ぬようなことがあれば、その死後の帝国はバラバラでつながりの前もないまま残されるだろう。ちょうど樫の木が火に焼かれてしまえば、一山の灰になって崩れ落ちてしまうようにってことですね。お隣、まあ、北朝鮮のキム・ジョンウンという方いますね、一応。まあ、あの人が単なる親分なのかどうかって考えると、あの人がいなくなった後に、あの国家が続くんであれば、一応契約があるってことですね、そこの北朝鮮の人民の人と、キム・ジョンナムさんの政治体っていうのはね。だけど、あの人が死んで、亡くなっちゃうんであれば国家ごと。それは契約がなかったってことですね。まあ、公共の財産もなかったと。いうことになります。永続性があるかないかの問題ですね。この永続性ってのは難しいんですね。まあ、国家の 永続性がどこに担保されてるのかっていう問題が、やっぱりこの近代国家を見ていく上で非常に重要な 部分だと私は思うんですけれども、まあ一応北朝鮮の場合はどうなってんだかよくわかんないですけど、ジュチェ思想っていうのは思想、いやあれ一応イデオロギーでまとまって、イデオロギーでできてる国なんですね、おそらくね。で、そこに世襲制の 統治者が、まあ、三代目がいるってことですよね。まあ、一応は 国際社会から全く認められ、相手にされてないですけども、まあ一応は、人民との契約があるんだと思いますけどね、あるってことでやってるんですね。まあアメリカとかどうなんだっていうのは、一応デモクラシーの国なんですね。まああれは合衆国なんで、アメリカの50州が、一応一緒にやっていってるっていう形ですね。ネーションステーツはユナイテッドステーツですからね。オブアメリカですから。まあ各州の代表を出して、上院下院というのを作って、あと大統領制で、まあ、まとめてると。まあ本当は、細かく見れば別々の国が、50個の国が集まって一緒に運営されてるってことですね。ということになります。日本の場合は まあ日本もまあ民主制ですけど、まあ一応、象徴天皇制ってのがあるわけですね。まあ日本はずっとその、精神的権威は朝廷、世俗的権力は徳川幕府って形で分けてたわけですね、ずっとね。だから、精神的な契約が朝廷とあるわけですね。だけど、実際に支配してるのは世俗的権力の徳川家だったってことですね。で、使い分けしてるんですね。まあ、正統性っていうのを朝廷の方に置いてると、その朝廷の天上無休の 興奮っていうか、まあ神話からなる天皇家の
血筋ですね。バース一系、男系男子の血筋ってものが一応精神的な、何ですか、正当性を担保してるってことになってるんですね。で、そこに世俗権力は別にあったということで、まあ、運営してきたと。まあ、いろいろその平安時代とか、鎌倉時代とか、室町時代とかありますけども、まあ、基本的にはそういうことでやってたんでしょうね。で、一番安定したのは徳川幕府の時だったということですね。ということです。で、一応政治体だってことですね。政治体。一応政治体だったんでしょうね。徳川幕府も政治体ですね。だと思います。まあ、一応その契約は、諸藩との契約は、幕藩体制っていうのは、おのおのの藩が一応幕府と契約してるわけですね、あれね。まあ、主従関係ではあるんですけども、まあ、契約があると。だから、それは対等な立場で契約ではないですけどね。まあ、参勤交代みたいな制度で、一応、幕府に立てつけば、暴力で、叩きのめされるという関係ではありますけども、政治体では、一応政治体であったんだと思うんですけども、だから、どんどん政治体っていうのは進化していくんですね。最初、猿山のボスみたいなもんで、まあ、打ち倒されちゃえば、そのまま、まあ、次のボスが選出されるんだか、てんでバラバラになっていくんだか、ということになっていくんだと思います。ですけども、徐々にその、まあ、集団が大きくなるなり、高度に、組織化されるにつれて、単なる集合じゃなくて、結合になってくると。結合になってくるときは契約がいるってことですね。一人の人の、利害で成り立ってるわけじゃないと、みんなの利害が調整されてるってことが政治体だってことですね。言ってると思うんですね。だから一人の利害でやってると、その人当人が死んでは国家は崩壊しちゃうってことですね。点でバラバラになっちゃうと。まあ分裂したってことですね。国ごとね。ということですね。まあ、ユーゴスラビアとかありますよ。イデオロギーでまとめてりゃみんな仲良くやってたのかもしれないですけど、共産主義が、他中がなくなればみんな分裂していっちゃうってことですね。で、あと民族争いになっちゃうと。ああいうのは、まあ、イデオロギーでまとめてた政治体だったんで、そのイデオロギーが、まあ、誰も信じなくなれば、結合が 解かれちゃうってことですね。そういうことが起こるってことですね。すいません、ちょっと喉の調子が悪くて。続きです。人民は自分を王に与えることができるとグロチウスは言う。だからグロチウスによれば、人民は自分の王を与える前にまず人民であるわけだ。この贈与行為そのものが、人民としての行為なのだ。それは公衆の議決を前提としている。だから人民はそれによって王を選ぶ行為を調べる前に、人民はそれによって人民となる行為を調べるのはよかろう。なぜならこの行為は必然的に他の王を選ぶ行為よりも先にあるものであって、これこそ社会の真の基礎なんだからということですね。これいいこと言ってますね。人民ってのは自分を王に与えてんだと。まあ、大日本帝国憲法、明治憲法の中では、一応国民は臣民って形ですね。臣民、主従関係なんですね。天皇主権ですから、天皇陛下に、の臣民であると。だから自分自身を天皇に与えてるっていうことになってたんですね。だけども、まず、人民は、まあ、臣民、日本ではですね、明治憲法下の日本人であれば、まあ、臣民というのは自分自身を天皇に与える場合に、まず臣民であるわけだと。で、なぜ天皇に与えるのかと、自分を。ということになりますね。それは自分自身の権利を全て与えるっていう、まあ、主従関係を結ぶってこと自体は、これは日本国民の中に議決があるっていうんですね。みんなで天皇陛下に仕えましょうっていう議決が、まあ、明治憲法下の中であったってことですね。で、それが社会の基礎になってると。で、天皇陛下に対する、何ですか、まあ、敬意の念なり、まあ、自分たちは天皇陛下をつ
中心とする皇室の末裔であると、それにつながるなるものだって意識がどこかにあると、それが何割程度か今もあんだか分かんないですけど、まあ、私は6割以上あると思ってるんですけど、それが社会の基礎になってるってことですね。それによって、まあ、なぜ天皇家を支えてたのかっていう問題ですね。それは天皇家を支える前に自分たちが天皇家に従おうって思った時は歴史的にあるわけですね、どっかでね。でちょっと私は今日は日本史の話をするわけにいかないんで、まあ、それは細かく話をできないんですけども、どっかで日本国民として日本国民と天皇家の関係っていうのは、まあ、主従関係なり どういう関係なんだか分かんないですけど、まあ結んだと。でいつそれみんなでじゃあ今日から投票して決めようやって言って決めたわけじゃないですよね。歴史的に、自分たちは天皇の臣民であるっていう位置づけをどっかでしてきたんですね。でそれが社会の基礎となって日本の政治体っていうのはできてると。でそれはでも精神的な問題なんですね。でも世俗権力は徳川家だったってことですよ。その前まではですね。明治維新の前までは。徳川家には仕えてますけど、それは世俗権力としての徳川家に仕えてるわけで、精神的には、自分たちの王は、朝廷だと、天皇だと思ってたってことですね。その使い分けがあったと。あったってことになってんですね。誰がどっかでどの時点で決めたんだって話ではないんですね。で、国民自身が、今も日本国民自身が、なぜ自分たちは日本国民なのかっていうことを、考えるべきだと思いますよ。なぜ日本人なのかと。私たちは日本に住んでるけど、なぜ日本人と言えるのかっていうことを、まず考えてみると。考えてみると、やっぱり根本的な契約があるってことに気づくはずだって言ってるんですね。それは今民主制としてのその議員内閣制の中で、まあ、自民党に、政権を任せるっていう部分は、それはそれとして日本人と、まあ、統治機構としての日本国家との契約が一つあるわけですね。社会契約が。で、その一方で精神的に皇室との象徴天皇制を象徴と国民の総意に基づいて天皇陛下を日本国と日本国民統合の象徴だと思ってるって契約があるんですね。あれも、まあ、シンボルだったらいいんですけど、一応契約関係だと思うんですね。まあ、その辺の話をどうやって基礎づけてるのか私よく分かんないんですけども、まあ、日本国憲法の話も動画でしてますんで、岩波書店の憲法って本使ってですね、まあ、ちょっと途中で止まっちゃってますけど、まあ、今後続き取っていくんで、どこかに契約関係があるってことですね。で、ルソーって人はそういう契約関係はもともとあんだと。じゃあ誰と誰が契約してんだという話を考え出したんですね、急にね。で、その思想がすごいですね、やっぱりね。ということですね。で、続きです。事実、もし先にあるべき約束ができていなかったとすれば、選挙が全員一致でない限り、少数者や多数者の選択に従わなければならないという義務は、一体どこにあるのだろう。主人を欲しいと思う100人の人が、主人など欲しいと思わない10人の人に代わって評決する権利は一体どこから出てくるのだ。多数決の法則はそれ自身約束によって打ち立てられたものであり、また少なくとも一度だけは全員一致があったことを前提とするのであるということです。まあ、例えば王様がいる国家っていうのは、そこの国民がですね、まあ、みんな一回全員一致で、王様は、自分たちの王様はこの人でいいって決めた約束があるんだということですね。じゃなかったら、それは政治体じゃないと。それは猿山のボスみたいなもんで、ただ、腕力が強いからみんなしぶしぶ従ってただけで、そのボスが群れから排除された時には、その群れごとバラバラになっちゃうってことですね。100匹いた群れがですよ、多分、30匹ずつぐらい分かれちゃう可能性があるわけですね、ボスがいなくなることで。で、こんなのは、これ政治体じゃないということですね。公共の財産も持たないし、単なる猿山ですよ。で、人間の住んでる社会も単なる猿山ではありえないですね。どっかで、
政治体であるわけですね。こういうの財産を持ってみんなで助け合って暮らしてるということですね。例えばこういうの財産で井戸とかですね、井戸をみんなで管理して使うとか、ああいうのがあるわけですね。で、井戸ってものを維持していくには、みんなが契約していかなきゃいけないんですよ。井戸はどうやって使うとかですよ。で、そういう契約が自動的にあるんだということですね。それは、その時に井戸は実は、村の、村長さんのもんだと。村長さんに当たる人がいると。で、その人の持ってる井戸だけども、その人を村長にする代わりに井戸を使わせてもらうとか、なんか契約関係があって、共有財産として、公共財産として、井戸を使ってるって関係の中で、みんなが生活できてると。いうことですね。で、もし、その村長さんが急に、これは俺の井戸だからもう飲まないでくれと。勝手に飲むなと。俺の奴隷になってからしか飲ませないっていう話になったら、その村長さんは、ある日ね、夜焼き打ちに遭うかもしれないですね。だって生活できないですから、それ使わないとね、みんな。で、そんな風になってる、井戸が私有財産だって言い出して、それで村が立ち行かなくなるような状態では、これは政治体じゃないってことですね。政治体であれば必ず契約があるんだと、井戸を使わせてくれと、その代わりあなたを村長さんとして認めますと。いうことに、そういう契約がなきゃ、おかしいと。で、その契約はいつあったんだわかんないけども、自分たちが井戸を使ってる時点で、なんか契約があったんだと。みんなでどっか証拠が残ってるわけでもないと。昔、村の寄り合いで話し合いで決めたとか、署名して、なんか、覚書が残ってるとか、そういう話じゃないんですけども、井戸を使う限りはそこの 村の村人であると。で、なおかつそこの村長さんに敬意を払うと。なりなんなり、村人としての自覚があって、なんか権利と義務を果たすとかですね。井戸を使うって権利があって、その代わりなんか、たまに、何ですか、井戸の管理、井戸の見張りをやんなきゃいけないとか、そういう義務が発生するとかですよ。そういう形で村が成り立ってると。それはやっぱり契約関係があるってことですね。で、そういう契約関係が、どこかにあるんだってことですね。約束があるってことですよ。この約束のことを言ってるんですね。これからこの、常に最初の約束っていうのはあると。で、その約束ってのを見ていかないと自分たちが何者なんだかわかんないってことですね。ということです。で、主人とは欲しいと思う100人の人が主人を欲しいと思わない10人の人に代わって評決する権利はないと。全員一致の約束があるってことですね。どっかで全員一致の約束をしてるんですよ。っていうことを言ってんですね。その全員一致の、一度も覚書を交わしたとか、挙手してくださいとかないけど、全員一致の契約があるっていうことを、ここを考えていこうって話なんですね。これすごい抽象的な、急に抽象的な話し出すと、そんなもんねえって言われりゃないんですよ。ないって言えばそれで終わりの話なんですけども、ここから一度みんな人間として契約してんだろうと。さらにすごいのは、その神の契約とかじゃないですね。実際モーゼが勝手になんか、イスラエルの神と契約してきて、シナイの山でですよ。で、降りてきて、石の石板持ってきたと。で、10回が書いてあると。俺を守れや、もうイスラエルでみんなで暮らせるぞって言って、エジプトから連れてきたイスラエルの民たちと、国家を救ったと。あれも、あれは神との契約関係なんですね。だけど、ルソーのすごいのは、神って言ってないとこなんですね。神との契約がどうでもいいと。王との契約っていうのはあるはずだと。神の契約は神との契約で、勝手にモーゼがヤハウェとしてきただろうけれども、それとは別に、世俗の権力者とも我々は、全会一致の全一致の契約があるんだと。 それは石板に書いてあるもんでも何でもないけど、これがなきゃ、そもそもそういう人に従う道理なんかないってことを言い出したということです。とりあえず今日はここまでです。最後まで聞いていただいてありがとうございました。以上です。